1、2番線でも優勝がある立川バンクラインの3番手動きました。7番の鏡残り2周回一気の仕掛け、7番の鏡が前段ダッシュとなりました。しかし4番の竹山啓太もぐんとスピードを上げて7番の鏡を一気に切っていきます。残り1周半を切りました。北勢主導権、内に2番の北村正明3番手中段となった7番の鏡4番手そして7番手後手を踏んだ1番の佐山7番手です。縦1列残り1周切りました。4番の竹山先頭を突き放しにかかります。2番手は9番の浦崎隆そして3番手以前2番の北村4番手まくり足はどうか7番の鏡後方から鋭く1番の佐山がまくってくる。合わせて7番の鏡さとし、さあこれはまくり合戦、このまくり合戦を止めてくる9番の浦崎、さあ7番の鏡が乗り越えて先頭に変わった。2着争いは3番の伊藤博道上がってきて降臨、3着5番の福田拓也